イスノベル、ユーフォリアチューブ。木を見て森は見ない者たち。ああ、もう、たまらない。そんなにその先輩のことが、好きなのか？うん。こんな気持ち、生まれて初めて、タイン先輩のことで頭がいっぱいになって、何も考えられなくなるんだ。先輩が笑顔で私の名前を呼んでくれたら、もうそれだけで他に何もいらないって感じかな。ソイルは、お祈りのポーズを作って上目遣いでのろけた。羨ましいよ。単純でさ。バンブーは、少しトゲのある調子で返したが、微塵も気にされることはなかった。でもね。でも、何？一緒にいるとね、何も話せないの。いつも、今度会ったら、あれも話そう、これも話そうって思っているのに、私のこともっとたくさん知ってほしいし、先輩のこともいっぱい知りたい。なのに、二人になると、気持ちとは裏腹に表情がこわばるの。この前も。ブルーだね。そう言われちゃって、つい、ちょっと気分が悪いんです。ごめんなさい。なんて嘘ついたの。まるで先輩といると楽しくないって言わんばかりに。ふーん。あなたとなら、こんなに何でも気兼ねなく話せるのに、もう本当にどうしてかな。無邪気で罪がない。しかし、それゆえに、人を深く傷つけるような幼い天真爛漫。それは、リーサルウェポンみたいにバンブーに襲いかかった。俺の方が、その先輩より、俺の方がいいんじゃない。付き合うなら。ええー、そう言いながら、ソイルは、バンブーの目をじっと見つめた。そして笑った。その執拗な観察で一体全体、何が丸裸にされたか、バンブーにはわからなかった。だってさ、会話のないカップルなんて、オペの下手なダイモン・ミチコ、巨人になれないエレン、テニスが下手な錦織圭、元モームスじゃない安田圭、痩せたマツコ・デラックス、無口なアカシアさんま、カミラ・カベロのいないフィフス・ハーモニー、白石麻衣のいない乃木坂みたいなもんじゃん。とにかく、恥ずかしさを隠すために、話し続けるバンブーをソイルは嬉しそうに見守っていた。そうだね、うん、そうだよね。わかったわ。やっぱり、私あなたにする。あなたといると楽しいし、幸せだし、和むし、ユーフォリアを感じる。あなたと付き合いたい。でも、先輩とみたいに、ドキドキしないし、やきもきしないし、ワクワクしないのだろ？下唇を噛むその仕草は、すべてを計算し尽くした対処法のように見えた。ダメよ、ダメダメ。バンブーは、そう言ってしまった。どちらかを選択するときは、困難な方を選ばなきゃ、自信と勇気を持って、先輩に告白するべきだ。汚えよ、失恋するかどうかもわからないところでやめちゃ。自分が傷つきたくないだけなんじゃねえの。だって、あなたが、俺にしたらって。俺は、最初から俺にしてほしいけど、やっぱり、お前が、大失恋した時に、俺がいないといけないと思う。そのために生まれてきたんだから。失恋しなかったらどうするのよ。その時は、忘れるよ、俺のことなんか。いいえ、あなたのことは、絶対、覚えておくわ。勝手にしろよ。覚えておいてほしいくせに。うるせえ。アメリカ人は、別れの時、忘れないでとは言わない。思い出して、覚えておいて、つまり、Remember me、という。でも、日本人は、忘れなぐさ、みたいなのが大好きで、感情の湿度が極めて高い。忘れなぐさの名前の由来は、中世ドイツ、ヒレン伝説主人公のルドルフの言葉だ。内容は以下の通り。昔、騎士ルドルフは、ドナウ川の岸辺に咲く花を、恋人ベルタのために摘もうと岸を降りたが、誤って川の流れに飲まれてしまう。最後の力を振り絞って花を岸に投げ、僕を忘れないで、と言って死んだ。残されたベルタはルドルフの墓にその花を供え、彼の最後の言葉を花の名にした。英名も、Forget Me Not である。
日本でも忘れな草と訳された。ソイルが、忘れな草みたいな女なら、きっと俺が向いている。でも、そうじゃないから、バンブーは、そう考えていた。